オークション出品中の CBX400F エンジンの始動確認動画です。ご確認いただいた通り、エンジンセル一発、とてもスムーズにエンジン始動いたします。確認いただいたとおり、エンジン始動、セル一発、とてもスムーズにエンジン始動いたします。また、アイドリング時、吹き上がり時に、特に気になる白煙、異音等出ておりません。エンジン状態、とても良いものかと思われます。また、吹き上がり動作等も、スムーズで、かなり高回転まで、とてもスムーズに、吹き上がりいたします。旧車とはなりますが、これだけ期間の良好な車両、とても貴重な車両かと思われます。以上、エンジンの確認動画でした。